私がどこで特訓してようとお前には関係ないだろ。うるさい。その心意気はすごくいいと思うけど、でも、なんで今この時に来るんだよ。お前本当にタイミング悪いな。いいからどっか行け。あれ、天蔵様、アキラさんどうしたんでしょう。スパッツ履いてませんよ。だからどこかこうヘニョっとしてるんじゃないですか。ここ結構風が強いです。スカートがまくれ上がるのを避けてアキラさんの動きが挙動不審なのではないでしょうか。はい、とてもそんな感じです。天蔵様、素晴らしく卑怯ですね。ここに来るとき引っ掛けて破れたから脱いだんだよって、そんなことどうでもいいだろ。